はい、中村こなみです、乗馬クラブをしております。海の近くで馬に乗ってたんですけども、以前のクラブで、海のに来るまでの間の道中がすごく危険だったので、もうすぐ海のそばで馬に乗れる環境を作りたいなと思ってここを選びました。まあ、とにかくこの海の近くの土地を探し続けて、3年ぐらい探したんですけども、ようやくここの、大家さんと出会って、ピンポンを押してこの土地を貸してもらえませんかってお願いしたら、あ、いいですよと快く受けてくれました。馬の魅力は、そうですね、この筋肉とこの力強い足、綺麗な顔、美しい毛並み、全てです。あ、そうですね、近所に乗馬クラブがありまして、そこに、幼稚園の時から人参持って餌をやりに行ってました。休みがないことですかね、一日も休みなく馬の世話がありますので。よくわかります。人が馬のことわからないけど、馬は人のこともよく見てるし、今日の機嫌だったりとか、あ、なんか嬉しそうやなとか、なんか昨日嫌なことあったのかなっていうのは全部見透かされてます。もちろん乗馬をする人の他に、公園のような感覚で、琴引公園に遊びに来て、その後ここで馬に餌をやって帰るとか、ちょっと公園のリレーみたいな感じでここに来るファミリーが多いですね。おかげさまで。というところはね、九州で、東の方だと、千葉県ですかね、今のところは。関西の人は結構多いです。大きくするということじゃなくて、今いる遊びに来てくれてる、会員さんだったりお客さんを大切にして、今を大切にずっと継続できることが夢です。